コンディションどうですか？頭ちょいぐらいあるかな、セットで。セットでちょっとね、久しぶりにサイズアップしてさ、楽しみだねこれね。そうですね、楽しみな反面ちょっとビビってる自分もいますね。大丈夫でしょね。いい波たまに来ると思うからしっかり選んで、変な波手出さないように、とりあえず1本でも決めれればいいんじゃない？で板は最高なんで、頑張っていきたいと思います。OK。
に波にも乗れず、ラインもはちゃめちゃになり、大抵なサーフィンをしてしまいました次頑張ります。まあそれしかないね。はい、頑張ってください。はい、ありがとうございました。